こんにちは。これを右正解？こっちにもついてる。ちょっとわかんないこれ。これ何？ありがとうございます。めっちゃ甘い。
わ、これ美味しいな。
な。
これ何？野菜。野菜？野菜。野菜と豆腐。野菜と豆腐。これから食べるの？これから食べるの？